お世話になります。ヒトリーでございます。ミュー新種ポケモン、すべてのポケモンの先祖と考えられている、知能が高くあらゆる技が使える。この説明の通り、ミューはあらゆる技が使えますし、そして種族値がすべて100で合計600という、まさにできすぎくんポケモンと表現できるようなポケモンです。このミューは幻のポケモンで入手手段が限られていますが、実はモンスターボールプラスというレッツゴーピカチュウ EV に同梱されているポケモン GO における反チートグッズを使えば今からでもレベル1で入手できるんですよね。私は今更ながらポケモン GO にハマり、このモンスターボールプラスを購入いたしました。となるとミュウで無双したくなりますよね。私は無双したいという欲望が強くなりすぎて、それ以外の欲望を全て失ってしまい、人外になりました。皆さんも同じく人外になっていると思いますので、今回はミュウ1体で剣盾のストーリーは無双できるのか検証していきたいと思います。ルールは最初に交換できるところまで普通にストーリーを進めます。その後不思議な贈り物でゲットしたミュウを交換し、そこから基本1体でストーリーを進めます。ダブルバトルの際はその都度適当にポケモンをゲットし、相手への影響が最も低い技を使用します。その他細かいルールは概要欄をご覧いただければ幸いです。はい、じゃあまずは別のソフトでミュウを受け取っていきます。任天堂オンラインはこのアカウントしか加入してないので、このアカウントでね、不思議な贈り物で受け取ってから交換していきたいと思います。で、受け取り方はモンスターボールプラスでお出かけするですね。はい、これでやっていきましょう。お、来た来た。なんだこの変な音が鳴るっていうねどういうこと。地味にモンスターボールプラスいろいろ音鳴るから怖いんだよね。あ、普通にこういう感じか。はい、来たミュウ、いいね。はい、じゃあ交換できるところまで進めましたので交換していきましょう。オッケー、ミュウ送られてきましたね。え、まずここで思い出したらどうなんだろう。あ、ミラータイプだけなんだ。何それ、ミラータイプ初めて私使いますけど、結構強い技じゃね、割と。覚えさせとこう。はい、でね、先ほどね受け取ったミュウ、どんなミュウかと言いますと、モンスターボールに入っていてレベル1ですね。それで親ちゃんと一人ということで、受け取ったソフトの名前になるってことですね。このソフトの主人公の名前とはちょっと違うんですけどね。え、ただ今まで企画やって一度もね言うこと聞かないぐらいまでレベル上がったことないので、全然ねこれ問題ないと思います、違う親でも。で、それで特性シンクロですね。で、技はハタックしか覚えてなかったってことですね、初め。で、それでミラータイプを覚えさせたっていう感じですので、いやこれきつそうだなマジで。しかもこいつ何でも覚えられるっつったって、言うほど技マシンとかってゲットする機会ないですからね。だからほぼ素の状態で戦わないといけないっていう感じですね。で、慎重な性格なので、この通り特防が上がって特攻が下がるって感じなんで、超きついと思います。これ特攻上がる感じじゃないとね。で、リボンとかもないという状態のミュウでございます。ちょっと性格が微妙だけど、まあレベル1から頑張ります。じゃあ最初あまりにもきついので、とりあえずレベル上げはします。ちょっとで、ここがね結構きついんですよね、エスパータイプ。相手欲しがりすとかだと噛みつく覚えてますし、だからここからじゃないといけないんですよね、多分。オッケーオッケー、いけ。あと虫タイプとかもいますから、虫技やられたらきつい。ちょっと待って待ってね、今当たったでしょ、ここからに。ここ逃げていきましょう、怖いから。逃げられない、やばいやばい。ちょっと待って、噛みつくやられたら終わり。オッケー、危ねえ。回復してちゃんとここから狙っていく、アタック、いけ。いやー全然入んねえ。そうか、タイプ1じゃないから。うわ、これちょっと勝てなくね最初。いや、ちょっとこれに一回逃げた方がいいな。逃げられない、ちょっと待って、つつく、やばい、よっぶね。逃げよう逃げよう、オッケー、危ない危ない。ここちゃんと避けていかないと。避けよう、なんで相手逃げんの、欲しがりす。逃げる必要ないでしょ、だってこっちの方が全然弱いんだから。回復しないと。ここからいた、いやレベル6は勝てない。ここも逃げていきましょう。ちょっと待って、オッケーオッケー、危ない。いや、また回復だよ。睨みつけるやられたらちょっときついな、逃げるしかないかな。いやー無理無理無理。いやーちょっと待って、あぶねえ。ちょっと急所に当たるのはないってマジしんど。逃げろ、あぶねえ、もうきつい。突き上がる、ちょっと待って、突き上がるも効果抜群じゃん、っていうか効果抜群の全員覚えてんじゃん。きつくね、突き上がるやってきた連続で。ちょっと待って、これ勝てないな、勝てない、逃げるしかないなこれ。誰にも勝てないんだけど。いや絶対勝てないいや逃げられない、ちょっとやばい。やっべー、やられた。マジか、きつい。急所に当たった、しかも。おいマジかよちょっと1レベルのやつでもこんな勝てないやついなかったぞ今まで。きつ。あそこの森に戻った方がいいのかな。あ、森行けないんだ、知らなかった、森戻れないんだ。いや行くしかないな、ここで。オッケーオッケー、レベル3だったらいけんじゃん。にらみつける、またやってきた、4連続つつく、やられた。耐えろ耐えろ。うわ無理じゃん、待って待って、無理、勝てない。レベル3にも勝てないって、もう勝てねえよ。こっちいたっけ誰か。この辺みんな噛みつく覚えてるからきついな。ワンパチワンチャンいけるかな。いやレベル8は無理だって。逃げろ、オッケー、危ねえ。ウールだったらいけんじゃん。ウールいなすぎでしょこいつ、どんだけ珍しいの。うわ3回積まれた、丸くなる。うわしかも鳴き声もやられたし。体当たり耐える、
うわ1だ。逃げる。うわ逃げられなかった。いやこれ逃げるしかないな。逃げ、ちょっと待って。オッケー、危ねえ危ねえ。木の実を持たせればいけんじゃん。あ、そういえば傷薬もあったから傷薬使えばいけっかな。ミラータイプでノーマルタイプになるから、これでハタックがタイプ1で出せる、もしかして。うわきつい。丸くなると鳴き声ばっかやってくる。体当たりやってきた。耐えろ。耐えた。オッケーオッケー。これで回復。俺の実ナイス、役に立つ。体当たり、オッケーオッケー。耐えろ、ナイス。ハタック回復。防御はもう上がらない。やばい、今相手の防御がもうマックスまで上がって、しかも攻撃が5段階ダウンっていう悲惨だわ。よし、あと1回かな、いけるかな。オッケー、倒せた。めっちゃ時間かかったわ。オッケーオッケー、一気に6レベルまでいった。何も覚えねえんだ。ちょっと8レベルぐらいまでにしましょうか。さすがにミラータイプで同じタイプになれば噛みつくはあんまり食らわないと。普通に倒せた。オッケーオッケー、強いね。もうこの段階で結構強いわ、ミュウ。はい、7。オッケー、ハタック2発で倒せましたね。で、8レベと。レベル8でハタックとミラータイプしか覚えてないっていう。つか、こんな木の実とか傷薬使わないと勝てないポケモンなんて今までいなかったな。でも案外ミラータイプとかが強いよな、ほんと。覚えさせておいてよかった。ここやる前はきついと思ったけど、ちゃんとミラータイプをやっといて、それで同じタイプになる。はい、ハタクで3発いけた。2連戦いくぞ。つかミラータイプがガチ強いんだけど、だいたいねタイプ相性がきつい時だけ負けるんですよね。ですからこれタイプ相性をかなりミラータイプで改善できるので、うお、いいっすね。なかなかいけそうだぞ今回。あと忘れ覚えた10レベルで。いらねー。よし、ダブルバトルでミラータイプでちゃんと同じタイプになっとけば安全ですね。オッケー、ハタクで倒す。ハタクで倒す。シルクのスカーフいいね、ここで使えるわ、ハタク用にこんなやつを持たせるやついないけどね。ミュウにシルクのスカーフ持ち、ミュウに勝てるかな。ミラータイプでハタクをタイプ1にしましょう。ハタク、シルクのスカーフ、オッケー。いいね、半分以上入る。はい、ハタクで2発、強い。おし、ハタクで倒す。ハタクで2発。これ割といけそうだぞ。ビートはミラータイプ使わないでいけるでしょ。うわ、ガムシャラきつい。いや、いけるかこれ。念力は耐えるよ。混乱すんなよ。うわ、混乱した。ガムシャラやばい、きつ。待って待って、ガムシャラきついって。当てる。オッケーオッケー、危ねえ。いや、ちょっときついわ。うわ、混乱きつ、やばい。オッケー、混乱とりあえず解けたけど、ハタク全然入んねえ。オッケーオッケー、なんとか倒した。オレンの実8個使ったぞ。耐えてくれ、耐えろ。オッケー。うわ、めちゃめちゃギリギリ。あっぶね、マジでやられるとこだったこいつに。やろうはやられると思うよ。なぜならば私にはミラータイプという技があるからな。この技さえやれば最強だ。ハタク4発でなんとか倒す。大アタックどんぐらい。うわ、全然入んねえ。大アタック、大草原不可避だけど全然食らわない。臨床結構食らう。あっぶね、なんとか倒せた。ギリギリだね本当に。いや、余裕で勝てると思ったんだけど、とりあえずマジカルリーフを覚えさせておこうか。よし、エルダンだ。こいつらもミラータイプさえあればいける。ハタクで2発。お、バトンタッチかい。使えねえわこれ、何の意味もないわ。ハタクで2発。はい、2連戦。はい、マジカルリーフで倒す。よし、ホップ戦。はたいて倒す。ハタクでなんとか倒す。全然入んねえ。ポカッと。うわー、やべえ、マジか、きつっ。なんで負けんのこれで。ちょっと火力が足りねえなーマジ。最初にミラータイプやっといていけんじゃん。いや、嫌な音やられた。ダブルアタックやばい、やばい、死ぬ。あぶねえ、あぶねえ。嫌な音、嫌な音、また2回やられたけど。危ねえ、ギリギリだ。やっぱこっちの火力が足らなすぎるわ。ハタクしか未だに覚えてねえもん。マジカルリーフあるからさすがにいけるよね。もう不安だらけだ。とりあえずまずミラータイプで水になっといて。いや、マジカルリーフ2発か。はい、大草原不可避でしょ。オッケー、大草原一発で持ってけたわ。さすがに勝てるよね。でもよし、敵討ち、これは使えんじゃない。いや、追加効果使えないけど、ハタクの上位互換でしょ完全に。ハタクようやく代わり出てきたよ。よし、ビート戦だ。いや、ガムシャラやられた、きっちり。いや、それはないわ。よかった、ユニーランなんとか倒せた。よし、マジカルリーフで倒す。はい、マジカルリーフで3発でいけたね。よし、なんとか2発で倒せた。いやー、結構怖かったね。ダブルバトルで燃える明日。ちゃんとミラータイプで防御上げといて。よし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 、ありがとう、倒してくれて。よし、なんとか倒す。マジカルリーフでなんとか倒した。おっしゃ、マリー戦ね。ここで使えるのは我がヒゲミラータイプ、いけ。はい、敵討ちで2発。マジカルリーフで撃破。はい、敵打って倒す。いや、なかなかきつかったね。渦潮を覚えさせておこうか。渦潮で勝っていくぞ。いや、まずは我がヒギミラータイプをやっていきましょう。オッケーオッケー、鬼火も食らわないと。
あ、そっかそっか、炎タイプになれば鬼火も効かないっていうね。うわ、これ鬼火で毎回苦労しますからね。ここはかなりいい技っすね、ミラータイプマジで。はい、渦潮で倒していく。強い。お、ミュウ原子の力を覚えるとか、しかもちょうどここで使える技じゃん。ちょっと遅いけどね、タイミング的に。とりあえず今マジカルリフ消しとこっか。はい、威嚇も大丈夫だね。こっちは特殊技しかやんないからほとんど。はい、渦潮で倒す。こんな渦潮使ったの初めて。いっぱい大ロックでワンパイいける。あ、いけねえか。4倍弱ってなのにいけないんだ。巨大百科全然耐えるね、さすがに。はい、大ロックで倒していく。いやー、結局ミラータイプが強えな、これ。つか一番苦労するキバナ戦でも使ってもしょうがないから怖そうだな、この先。よし、砂蛇ちゃんを救いましょう。一応こういうとこでもね、ちゃんとミラータイプ使っとかないとワンチャン負ける可能性あるんで。よし、渦潮で倒す。はい、現地化で倒す。いや、こいつホップが倒せよ。敵討ちで2発。あ、ここの技マシンいいね。塩水の方が絶対いいね、渦潮より。ただ今エスパー技が一つもない、念力さえないっていう状況だから困るな。とりあえず買っとこう、タレマシンガンと塩水買っときましょう。ミラータイプやってきた相手が指を振るで、すげえ、こんな偶然あんだ自分が覚えてる技やってくるなんてすごいね。ホップいけっかな。はい、タレマシンガンで2発耐える。あぶねえ、ギリギリ。あ、よかった、なんとか塩水で倒す。タレマシンガンで1発で倒した。敵討ちでワンパン。こいつから空を飛ぶをもらえるらしいですね。オッケーオッケー、もらえましたね。これでようやく効果抜群の技使えますね。エスパ技まだないですから。敵討ちを空を飛ぶにしましょうか。空を飛ぶミュウには斉藤さん勝てないでしょ。空を飛ぶで2パンできた。辻斬り耐えろ。いや、いけるか。あぶねえ、なんとか倒した。空を飛ぶで耐えろ耐えろ。あぶねえ、ギリ。いや、なんとか倒せたけど相手がダイヤアークしてきたら終わる。頼む、ダイアタックはラッキーじゃね。オッケーオッケー。うわ、ダイヤアークあんのかい。うわ、マジか。耐えろ、無理か。きつ、本来だったらここ一番得意なはずなのに、ここで負けるとか。終わってんだろ。ここで集めて鉄壁買おう。よっしゃった、鉄壁買いましょうか。いけるよね、これで。とりあえず今回ね、ミラータイプ買えようか。いや、最悪な事態が起これました。途中で PC の電源が落ちちゃいまして、超肝心なところのね、録画データなくなりました。で、斉藤戦についてはワイルドエリアで鉄壁の技レコード買って覚えさせていって挑んだんですが、結局カウンターでやられるっていうひどいありさまで、めっちゃ取れ高だったんですが、それで1回だけ負けてしまいました。ただその後はちゃんと勝ちまして、次のポプラ戦については6番道路で鋼の翼の技マシンを手に入れて1回も倒れず突破しました。で、今ここに着きました。うわ、一番重要なとこなのにね、ほんと最悪だわ。まあ、この先行きます。なので斉藤戦についてはこっちエスパータイプなのにエスパータイプ技持ってないですから、合計2回負けてしまうっていうね、ひどいありさまでした。次、岩タイプですからマジカルリーフとりあえず覚えさせておきましょう。塩水覚えさせておきましょう。俺は録画データがなくなったことしか頭にいねえんだよ今。お前ぶちのめす。一応鉄壁積んどこ。でも冷静に。はい、タレマシンガンでワンパン。鋼の翼で倒すがきついぞ。タレマシンガンでワンパン。うわ、大ストリームでワンパンできなかった。急所に当たったのに、しかも。うわ、蒸気機関、しかも。やべえ。危ねえ危ねえ、全然入んねえ。いや、よかった、ちゃんと倒せて。ストレス発散はできなかったけど。よし、ショップ戦。なんで外れんの、鋼の翼そんなに。命中30かよ、お前。うわ、鳴き声やられまくってる。やばいぞ。鳴き声で。はぁ、もう。攻撃4段階も下げられたし、ざけんなよ。やっと倒せた、塩水で。やっと倒せた、やっと倒せた。こいつだけでめっちゃ時間かかってんぞ。つか怖い顔とかもやめてけれよ、ほんとに。もうこっちボロボロだわ。素早さマックス下がって攻撃4段階下がるっていうね、最悪な状況。あられなかったらこれもうとんでもなく時間かかってるぞ。よかった、やっと倒せた。あー、やっと倒せた。あー、よかった、やっと終わった。エールダン、バイバイ。怖かった、またやられそうだった。マリオ壊す。まず鉄壁積んどけばミラータイプなくてもいけるっしょ。歯が唾で倒す。歯が唾で倒せた、ようやく。種マシンガンで倒せた。もし50レベルになったからなんか覚える。悪だくみ、いやー、ちょっといらないかな。覚える技微妙すぎでしょ。いや、鋼の翼なんで外れんの、バカだろ。鋼の翼外れすぎだろ、ざけんな。種マシンガンでようやく倒せた。ここでドレンキスを覚えさせていきましょう。いや、ほんと何でも覚えるって結構便利っすね。やっぱり雑魚を捕まえに行きましょう。ここからね、
ゲット。一応リベンジも覚えさせとこうか、やっぱ。ネズはスプラトゥーンにでも出とけ、お前。はい、まず鉄壁を使っていく。はい、2回積んどく。もうこれ正しいミュウの戦い方なのかわかんないけどね。キスで回復しつつ倒す。うわー、やべ、危ね。てか相手の攻撃急所に当たりすぎだろ。なんでこんなしょっちゅう当たんの。オッケー、ハガツバで倒す。はい、リベンジで2番。耐えろ耐えろ。危ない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 。あ、ドレインキスが急所に当たるって。キスが急所に当たるってどういう感じなんだろう。エロい表現みたいに感じるな、それ。牛防塵ゴーグル拾ったね。これたまには持たせてみよっか。意外といいかもしんない。初めて使うわこのアイテム。つららばり覚えさせとこうか。フライゴンのために覚えさせとこうか。こいつから凍える風がもらえるらしい。オッケー、凍える風手に入れていく。これ全体技だからね、使えんじゃね。かなり木花戦で雑魚を捕まえ直しましょう。ここ柄ですね。ゲットだぜ。いや、今回こそ一発で勝ちたいね。幻だったらいけるっしょ。砂起こしはしても効きませんからね。これだけでも結構楽だよ。鉄壁を積んでいく。フライゴン噛み砕く覚えてんのかい。うわー、防御下がったし。凍える風で処理できた。よし、ここでもう一回鉄壁積んどこ。防御一段階下がっちゃったから。ヘビにらみされていくが、シンクロでちゃんとアイテムは引いていく。凍える風で撃破。はい、ダイナックルで処理できた。オッケー、攻撃上がったし。巨大元素耐えろよ。耐えてくれよ、頼む。あ、全然耐えるわ。大失礼、耐えろ。オッケー、オッケー、凍える風で倒せた。よし、一発で突破したぞ。これはでかいね。めちゃめちゃ嬉しいわ。いやー、まあでもギリギリだけどね。防塵ゴーグルはちゃんと役に立ちましたね。力の鉢巻きにもう一回変えとこうか。いやー、こいつも地味に脅威だからな。リベンジでワンパン、リベンジでワンパン。強い。ミュウでリベンジってどういうことだよっつう話ですけど。ここで鉄壁積んどきましょう。一応ね、凍える風で倒していく。はい、ダイナックルで一発。よし、ダイナックル二発で倒せた。もうなんとかね、勝てましたね。結構怖かったけど。よし、幻のポケモンなんだから勝たせてくれよ。マヒな。うわ、マヒったし。最悪のしかかりでマヒとか。いや、鉄壁使っときましょう。鉄壁2回目積んどこう。一応ね。はい、リベンジで倒していく。リベンジでショル。岩石封じていく。はい、ダイナックルで倒せた。オッケー。よし、ダイヤイヤすでに2発で倒せた。オッケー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 。はい、ここで技マシーン買っときましょう。炎のパンチですね、ここは。凍える風かな、とりあえず。よし、行こう。え、60レベルで指を振る？その賭けはできない。ごめん。うつ伏せるかな、怖い。この目も怖い。炎パンでワンパンできた。いや、ダイナックル2発でようやく倒せた。勝って、めっちゃ。炎パンでワンパン。押し、炎のパンチで2パンできた。よかった。いや、ビート戦だから、鋼の翼を覚えさせておきましょう。よし、ビート戦勝てるっしょ。よし、リベンジで2発。よし、難なく倒す。大スチルでワンパンできた。よし、大スチルでワンパン。しかも急所。まあ、ここは余裕だね。やべ、ちゃんと技を覚えさせてくるの忘れた。リベンジで倒す。鉄壁積んどこう。ここで。はい、リベンジでワンパン。岩石封じで倒す。はい、大ロックで潰した。はい、倒せた。余裕っすね。余裕でもないか。また塩水を覚えさせていこうか。え、ちょっと待って。カブさんじゃなかったんだ。とりあえず鉄壁積んどこう。まぎったし。飛び跳ねるで2回連続麻痺とか、もうどんだけ運悪いんだよ。おい、4回中3回も麻痺ったぞ。おい、くそ、リベンジで倒した。オトスパスなんとか倒した。はい、ダイナックルで倒した。はい、潮吹いて倒していく。お前びっちゃびちゃだろ。ドレインキスを覚えて、火花戦で潮吹くなんて意味ないからね。ワイドブレイカーも覚えさせておこうか。リベンジ消しとこう。勝てると思うね。岩石封じていく。ワイドブレイカーというお前の技マシンで倒させてもらったぜ。一応鉄壁を積んどきましょう。岩石封じていく。よし、大フェアリーで倒す。はい、キスで倒していく。お前なんか潮吹かなくてもキスで倒せんだよ。リベンジまた覚えさせよう。炎のパンチも覚えさせよう。ローズをぶっ潰すぞ。ローズぐだぐだ5択並べてねえで潰させろ、さっさと。このパンでワンパン。リベンジでワンパン。このパンでワンパン。大バーンでワンパン。はい、大バーンでワンパン。こいつこんな簡単に倒せんだ。無限でな、潰すぜ。ダイマックス王はやばい。オッケーオッケー。え、これしか食らわないの。ユーハード耐えろよ。危ねえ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 。やっぱ無限ダイナ強いな。いや、こいつは普通にいけると思うよ。無限ダイナゲットだぜ。キャッチ
リリースをしていきましょう。リザードン用に岩石封じを覚えさせておきましょう。ここに来て度忘れ覚えさせていきましょう。鉄壁の代わりね。つうか結局最後までエスパー技一つも覚えず来たわ。技マシンもないから一回も使ってもいないし、この間違ったミュウの使い方で勝負していきましょう。あ、禁止やってきた。ラッキー。これで度忘れしていけば、おいいねいいね。うわ、炎のパンチで半分しか入んねえの。マジかよ。シャドーボー、うわ、服防上がってもこんな入んだ。やっぱ禁止やってきましたね。なので度忘れしていく。ちゃんといいねこれ。このパンで倒していく。シャドボ耐えろよ、耐えろよ。おっかく、はい、ワイドブレイカーでブレイクしていく。うわ、攻撃下がるのはきつい。うわ、波ダメ2回もやられた。うわ、全然入んねえ。マットショットで素早さも下がったし。うえー、やばいやばい。待って待って、狙い撃ちで急所で。クソじゃん、クソすぎだろ。うわ、勝てると思ったのに。いやー、涙目きた。涙目ほんときつい。マットショットまたやってきた。こいつやばいってマジ。いや、大ドラグーンで無理やり倒したわ。よし、混乱で倒れてくれた。また混乱とか。こいつさ、こっちのステータス下げること やりすぎでしょ。このパンで倒す。巨大極炎ちゃんと耐えてくれよ。おかげで。さすがにいいね。岩石封じどんぐらい入る。うわ、岩石封じ全然入んねえし。よし、倒せた。やっと終わった。くそ、最後負けたのもったいねえ。けどめちゃめちゃこれいいんじゃない。最高記録出たんじゃないかこれ。多分後半ほぼやられてないぞこれ。ということで検証結果、鉄壁と度忘れさえあれば無双できるでした。ご覧いただいた通り、ミュウは序盤はやっぱり技マシンとかも全然手に入ってなくて、技レコードも手に入れられなくて、なかなかに苦労しましたけど、後半になればちゃんと様々なタイプの技を揃えることができるので、そのおかげで無双できたっていう感じですね。特にこの無双企画では1体しか使えないっていう企画の性質上、特に役に立った技はド忘れと鉄壁でございまして、まあ、これさえあればねやられないので勝てるっていう感じですかね。で、特にワットショップで技レコードとかもね、鉄壁は買いましたけど、それ以外他に買ったりしないでもほぼ道中で手に入る技マシーンだけで無双できたので、やっぱミュウは強いっすね。プレイ時間も10時間半ぐらいで、私の今までの無双企画上おそらく最速でクリアできたんじゃないかなと思います。ただなんかやっててミュウとして戦ってたというよりは、鉄壁とかド忘れ積んでたっていうイメージですかね。まあ、とにもかくにもミュウは無双できたってことです。つまりミュウは賞味優秀と言えるでしょう。